やっと来てくれた。ずっと待ってたんだよ。約束忘れられたのかと思ったよ。じゃあ行こっか。ほんと待っても待っても来ないからもう来てくれないのかと思った。ずーっと待ってたんだよ。あの夏から。私は生まれつき体が弱かったし、長く生きられないのは分かっていたから。だから他人と親しくするのを避けてたんだ。親しくなるとお別れが悲しくなるから。なのに君が話しかけてきたんだ。あの夏、病院の先生に死を宣告された。あの夏、誰もいない夏休みの学校、ここで君と待ち合わせしたんだ。あの日も頭が変になりそうな暑さだったね。このままどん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 暑くなって、こんな世界全て溶けてしまえばいいと思ったんだ。ずっと一緒にいようって約束、君は守れなかったんだよ。君だけ助かっちゃった。ううん、助かったとは言えないか。君は今も病院のベッドで眠り続けているんだから。でも来てくれた。やり直そう、あの夏を。